さあここからはですねリスナー生電話の時間なんですけども、はい、なんと今日は、うん、この方と電話つなってます。もういきなりつなげちゃう。そうですね。もしもし。もしもし、おはようございます。もしもし。誰だろう、わかんねえ。星野みちるです。今毎日ほんと楽しくて、うん、子供が生まれたんですよ。ちょっと待ってくれよ。急におめでとうございます。急には生まれねえよ。急に生まれた。大丈夫なんかなっていう気はしてるんですけど。全然大丈夫ですよ。いやそれは親の言い分なんで。一緒に寝てるんですけど、うん、だいたい足で踏んづけられて、顔を踏んづけられて起こされるんですね。うん、で寝起きの第一声は、うん、おはようってこっちが言うと、うん、ごめんなすってって言います。ごめんなすってって言うんだ。はい。あ、いいですね。なんか幸せです。これは天才ですよ。天才です。これは完全に天才ですよ。ごめんなすって、はい、大変なこともあるでしょ。でも天才とはいえ大変なこともあります。何がありますか。やっぱ、うん、どうやって叱ったらいいのかがわからない。ああ、叱り方ね。叱り方。でもみちるちゃんはどうですか。子供の頃お母さんお父さんからどういうふうに育てられたんですか。そんな幸せな感じだった。引っ叩かれました。やめましょう、やめ、もう引っ叩くのやめましょう。そうですね、ちょっと時代が違うんでね。昔だったからですね。あったかもしれないけど引っ叩かれました。いいですね、そういうところ好きですよ。パルタだったと思います。甘やかされなかった。あ、そう、厳しかった。大事ですね。でもね、ではまあそれを反面教師とするというかね。そうですね、まあでもそんな慌てなくてもいいんじゃないですか。うん、なんかね、はい、あ、じゃあこの後もうちょっとお話伺いますんで、はい、電話まあそのままにしといてください。わかりました。はい、じゃあまたね。またね。では再び星野みちるさんと電話つなぎたいと思います。赤ちゃん今何してんの。寝てます。寝てますよね、そらね。ごめんなすって聞きたかったですね。しょっちゅう言わねえんじゃねえ。ほら寝起きで言うって言ってたから。聞きたいね。うん、それは大きくなったらね、お母さんは昔ねミュージシャンだったんだよっていうのをこう聞かせてあげてください。あーねー、たまになんか聞かせてみてるんですけども、うん、やめろって言われます。そのうち分かってきますよ、多分。あ、これはお母さんの声だっつって。じゃあ、 また気が向いたら、はい、電話しますんで、よかったら気が向いたら出てくださいよ。わかりました。はい、じゃあ、 体気をつけて。はい、ありがとうございます。赤ちゃんによろしゅうごめんなすってって感じ。お久しぶりもありがとうございました。ありがとうございました。じゃあね、はい、ごめんなすって。ごめんなすって。いや、いい感じですよ。ね、幸せにしてるなら何よりじゃないですか。本当なんか伝わってきましたね。伝わってくるね、本当ね。星野みちるさんでございました。ごめんなすって。